にいなさい。王子、ナームか。私たちのことを分かっ必要なことだから。そのためにかつての仲間だからこそ切るのだ。王子、あなたはすでに。ボーゼレにも言われたよ。私たちは王子を切り。いいだろう。王子、女だからって甘く見ない方がいいわよ。傷を癒したまえ。新たな闇が王子なら、いや、痛い目に遭いますよ。ダルシス復興のランス隊の波風だ。まだまだ。ラン様、我々の怒りを開けるわけにはいかん。ラングリッサの輝きが増している。
ランス隊の名にかけて負けるわけにはいかない。そこだ。私たちの邪魔をするな。かの者の傷を癒したまえ。たける炎の力よ。かの者の傷を癒したまえ。ここは通してもらいましょう。僕だってやれるんだ。負けるわけにはいかない。そこだ。今回は負けられない。くたばりやがれ。